神戸大学によろしくお願いいたします。私、情報系ではございませんので、市民工学っていわゆる土木系の学科で交通工学やってるのをちょっと緊張しております。すいません。このプロジェクトで何をしたかというと、原子力災害による自主避難のダイナミクスを調べたということをしています。で具体的には混雑統計データとツイートログを活用させていただいて、で結果としていわき市のケースで暫定的なまだ結果なんですけど、3月14日夜中あたりに避難ピークがあったのではないかと推定し、2、3日の間で自主避難が行われたらしいということを暫定的にですが推定しました。であとツイッターでのデータも分析したんですが、報告されてくる時間が実際の避難時刻よりかなり遅れるという特性があるということも、見つけました。であと最後にこういう問題対策と提案をいたします。で混雑統計データ、まず 5km メッシュで滞在者の数の増減数をこうやってプロットしますと、これ拡大していきますとこうなるんですけど、例えば早々地区は避難等によってほぼ0名まで減少していると。で中通りになりますと、いくらか減少見えるんですが、このいわきの周りを見ますと、やはりかなり減少しているのが観測できます。で今回はこのいわき市役所が 20km 圏内を対象にして時系列をこういうふうにプロットしたということをまずいたしました。でこのようにこの青い丸と線が時系列の混雑統計データのプロットなんですが、先ほどもありましたけど、地震直後に何らかのところで携帯の基地局の原因だと思いますけど、カウントがかなり落ちていると。でもう一つ平時もなんですけど、夜間を多くカウントし、朝7時に大きく減少するという、一種のアーティファクトがあるようで、私の方ではこれ、おそらく移動時のカウント人数をちょっと低めにカウントしたんじゃないかという、そういうふうなことがあるんじゃないかと推定しました。でもこういう考察から、この黄色いひし形の点を、今回その人口の変動の推定に使いまして、でここまでは夜間のデータを使い、真ん中のデータは使わず、あとちょっとここも復活してからちょっと谷があるんですけど、避難による移動中にカウント落ちたのかなという推定で、ここも使わないということをいたしました。で全部これどう保管するかということですが、まずロジスティック曲線という、よく使われる曲線を使って暫定的にですけど保管し、その結果として3月15日の夜中に減少レートが最大で、この13日夕方から16時午前までガーッと皆さん自主避難されたのではないかという、推定を得ています。ツイッターのログの方ですが、避難したという報告がやはりかなり上がっているようでしたので、この報告数がどういうふうに増えていったかを見ました。でリツイート URL を含むのがまず落とし、それからいわきの関係者の ID をかなりざっくりというか乱暴なんですけど、アットマークいわきやシャープいわきというのを1回でもつぶやいた ID を分析対象としました。であまり精度は良くないですが、今回もこれでもやってしまったということです。で避難っていうのが問題でして、津波からの避難所っていうキーワードがかなり含まれていました。でそれを切るために地名プラス避難したという、そういうフレーズの抽出の仕方をし、で地名に東北地方の地名とそれ以外の地名っていうのをこれ手でもう完全に力技やっちゃったんですけど分類しました。でそれ以外ほとんど関東だったんですが、この関東に行った避難を広域避難、自主避難と考えました。でこれは結論グラフなんですけど、東北地方のその避難の報告はおおむね一定のレートだったんですが、東北以外の地名については3月15日の午前から急に出現頻度が増えるという現象が起きています。でこれらをまとめると滞在者の減少した期間っていうのはこういう3月の13からそれから16あたりで、こちらの、避難報告の期間はもっとかなり遅くなりまして、15日の、昼間から、18日の17日の夕方ぐらいまで多かったと。なので、今回混雑統計のデータ残念ながらガタッと落ちてしまって保管した結果ではあるんですけど、ツイートの報告っていうのがやはり混雑統計かなり遅れて出てるようだという、現状の分析の範囲ですが、そういうふうな、結果を得ています。だから理由はいろいろありまして、そもそもロジスティック曲線の当てはめがまずいんじゃないかとか、私はもう言語処理全然ダメなので、もうツイートの報告もっと真面目にやれば出るのかもしれないんですけど、やはりツイートって人間の言葉ですので、避難報告の時刻が実際に避難時刻よりかなり遅れてしまうという、タイミングが遅れちゃうんじゃないかということがあるんじゃないかというのも理由としてあると思います。で一応最後の問題対策ですが、こういう大部分の人口が一気に減るっていうのはかなりもう都市機能の喪失だったり、非常に現地の方が大変だったと思います。でこういう異変の早期に検知して先回りして対策するってことができれば、いいんじゃないかということで、最初に混雑統計というのはいわゆる1ビットいるかいないか、そういう基本的な統計データでまず何か異変をつかんでからツイート等の他バイトの言語情報でどんどんフォローアップしていくっていうのを災害時に迅速な対応するシステムとして使えるんじゃないかという、そういう感覚を得た次第です。例えばいろんな自主避難に限らずいろんな災害の対応にも応用できるんじゃないかと考えました。以上です。ありがとうございます。ありがとうございました。
最後の結論は非常に今後重要な検討になるかと思うんですけども、その混雑統計で例えば空間的なリゾリューションとか、あと時間的なもので、ここまで分かればより推定値が信頼が高くなるというような感触がありましたらば、ぜひ教えていただきたいです。ですね、今回ので言いますと、おそらく今のでもかなり分かるんじゃないかと。やはりまず落ちてしまう、一回この通信局の絶が落ちてしまったのと、それからやっぱヒルトイルの人口の変動がなぜ起きたかっていうのは私ちょっと分からないところありますので、そういうアーティファクトが出なくなれば今の制度でもある程度はまずいけるかもしれないと思います。あと時間的なものは時間は1時間よりは短い方がそれはありがたいことです。多分まあ10分単位程度でも、で津波の日なんだともっともっと短くなって解析されたいわきの現象って私のプロジェクトにも非常に重要なんです。それ注意深く見て全林さんにもチェックをしたんですが、流動人口データを見ると3月22日頃にまた復活をしているんですね。で今回のデータの外側なんですけど、あそこの現象がリアルかどうかっていうのを私もかなり気にしてました。から朝7時に減る原因は私は知ってますので後で個人的にお知らせします。